明智軍は山崎で羽柴軍を殲滅した。この勝利により天下は光秀に帰すかに見えた。だがそこへ急報が入る。岐阜城が森蘭丸の手により陥落。美濃は混乱しているというのである。蘭丸、蘭丸、答えは。最終話、岐阜城占領。正しき道の犠牲と。あなたと出会ったのはここでしたね、蘭丸。私の歩むべき道は再びここにたどり着きました。抗ってみせよう。語るに及ばず。敵将、撃ち取りました。Let's go.
将を討ち取りました。取りました。
敵将、討ち取りました。家人薄命って、ちょっと違うか。天下をちょいと盗んだ不貞やつは、そんな小泥みてえな前、俺様が許すと思うか。小泥棒の威信にかけて退治してやろう。討ち取りました。世に盗人の種は月まじってが
光秀様。おいでなさい、ランマル。私たちが戦う理由などありません。人を信じずして天下は収まりません。共に誰もが望む天下を。笑わせる。あなたは信長様を信じられなかった。それがあなたを倒す理由です。私の手で全てを終わらせましょう。打ち取りました。この価値もまた定めなのだ。ランマル。信長様。分かっています。ここで私が死んでは、あなた方は命にと。信長様、蘭丸、やっと分かりましたよ。人を信じる意味が。